違う？ここは違う。通り道。あれだって最近聞いてきたの。あれなんだよ。事務室受付までいらっしゃってください。よろしくお願いいたします。毛に何かついてる。そして毛がチリチリだ。夏毛に生え変わるからってこと？
毛の塊あるよ。あそこの毛の塊の一部上にちょこちょこ動いてる子や。でもさ、その目の倒れた。動いてるの可愛いの。ちっちゃい。可愛い。あのままやったら飼いたいな。大丈夫なれんやったら飼いたいな。僕のもとへ。感じがするから。
飲食、動物なんで匂いとかね。そうですよね。大きくなって
猿山周辺飲食禁止になってますのでご協力お願いいたします。足が長くなったかと思ったら違う。
止ゲージご注意ください。ぶら下がってる方。色はあれっぽいじゃない。